23番線から山口号49号盛岡行き発車いたします。了解。23番線ドアが閉まります。ご注意ください。了解。危ないですよ。下がってください。電車が発車してます。下がってください。聞こえてますか？下がってください。下がってください。